こちらフランスのロンシャン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。好スタートを決めたのはラケットプリテンダー。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してラケットプリテンダー花に立ちます。その後ろからはスパイホルム、この馬も上がっていく構えです。さらにはクリアクロケット、2番ミュージックシンデレラ、その後ろファビラスラフイン、これに勝つといよいよフランス牝馬3冠の達成です。歴史的な瞬間は果たして訪れるのか。ファビラスラフイン、見事その期待に応えられるか。もう一度先頭からラケットプリテンダー先手を取りました。すぐ後ろにビクトリーブレイブ、さらにはクリアクロケット、並んで16番ステーシュア、ミリオンベッド、この馬もこのグループ。すぐ後ろにスパイホルム、並んで10番キラーマックス、黒の帽子アニーデプティ、その後ろ各馬ロングトラックのコーナーに入ります。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。では前の方からファビラスラフイン先手を取りました。すぐ隣にラケットプリテンダー、その横にビクトリーブレイブ、ミリオンベッド、この馬もこのグループ。内からはミュージックシンデレラ、並んで6番クリアクロケット、ストーミーロンドン、この馬もこのグループ。その隣にシックスウィングス、その横にキラーマックス、アニーデプティ、この馬もこのグループ。すぐ隣にスパイホルム。さあ先頭はまだ14番ファビラスラフイン、ラケットプリテンダー、ほとんど差がありません。ビクトリーブレイブ3番手。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ファビラスラフイン先頭、ラケットプリテンダー先頭、2番手はファビラスラフイン、先頭を捉えるか。やはりファビラスラフイン先頭だ。最後の追い比べ、先頭はファビラスラフイン、あと 200m、 一気に後続が抑えかかってきた。ファビラスラフイン迫る、ステイキャリア迫る、やはり強い。ファビラスラフイン、ファビラスラフイン、ファビラスラフイン1着、2着にはどうやらステイキャリア、ファビラスラフイン期待に応え、フランス牝馬3冠達成、歴史に残る名牝の誕生です。こちらアイルランドのカラ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った綺麗なスタート。さあ花を切るのはどの馬か。ダブルトリガー前に行きそうです。キャロットアライブ、それに続いています。さらにはキングズシアター、4番リーガルグローリー、その後ろ。では前の方からダブルトリガー先手を取りました。もう一度先頭からダブルトリガー先手を取りました。並んで13番キングオブマスター、内からはチェリーパーティー、ステージチャンプ、好位をキープ。すぐ後ろにサファイアダンサー、オレンジの帽子サファリキャプテン、その後ろ。すぐ後ろにキングズシアター、並んで11番レギュラーオーシャン、すぐ後ろにムーンライトエーム、さらにはキングオブフラッグ、並んで4番リーガルグローリー、その外からセイントリー、しんがりからトラストビジョン。各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。前の方からもう一度10番ダブルトリガー、依然として先頭チェリーパーティー、すぐ後ろオレンジの帽子サファリキャプテン、その後ろ。その隣にサファイアダンサー、すぐ後ろにキングオブマスター、黒の帽子オーロラコール、その後ろ。すぐ隣にレギュラーオーシャン、その横にアメリカンナイト。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。では前の方から見てみましょう。ダブルトリガー先手を取りました。すぐ後ろにチェリーパーティー、その隣にサファリキャプテン、好位置をキープしています。ステージチャンプピンクの帽子サファイアダンサー、その後ろ。内からはキングオブマスター、その外からレギュラーオーシャン、黄色の帽子ムーンライトエーム、その後ろ。すぐ隣にアメリカンナイト、内からはオーロラコール、青の帽子キングズシアター、その後ろ。すぐ隣にキングオブフラッグ、その横にリーガルグローリー。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。さあ先頭はまだ10番ダブルトリガー。ここで先頭が入れ替わりました。ステージチャンプダブルトリガー2番手に控えました。残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ステージチャンプ先頭、1馬身から2馬身のリード、あと 200m、 ステージチャンプ先頭だ。リードは1馬身、
後続の足色はどうか。セイントリー差し切った。セイントリー、セイントリー1着、2着にはどうやらステージチャンプ。勝ったのはセイントリー、見事な勝利です。さあいよいよ直線の攻防。ここで先頭に立った筑波シンフォニー、残り 200m、 先頭は筑波シンフォニー、残り 100m、 筑波シンフォニー先頭、河内大王迫る。筑波シンフォニー、筑波シンフォニー1着、2着にはどうやら河内大王。筑波シンフォニー見事トライアルを勝利。本番に向けて夢が広がります。